それじゃないタイプだから。ほら、大ちゃん、チャンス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 。マル、離すよ、大ちゃん。チャンス、チャンス。取ってごらん。ちょんちょんって。ちょうだい、ちょうだい。ねえねえって。トントンってしてごらん、マルに。トントン。ちょうだいよ。貸して。ちょうだいって。マル。大ちゃん、ちょんちょんって。うん。ちょうだいよって。頭ペンペンってしてごらん。ねえねえってやってみてごらん。ねえねえねえ。まるって。貸してって、ツンツン。大。こんなにこういうのもね、ダメなの。優しく言ってごらん。優しく。ねえ。ねえねえ。ツンツンってつついてごらん。いつもみたいにツンツンツンってつついてごらん。鼻でつついてごらん、まる。ツンツンって。ちょうだいって。まるもそれ無理。中から出てこないって。まるか、はい、痛くない。違うな。